皆さんこんにちは。今日は久しぶりに世界情勢のお話しようと思いました。世界情勢のお話っていうよりも、今イタリアで、もうすぐEU 議会の選挙があるんですけど、それについて反グローバリズムの間でどういうことが話されているかっていうことについて主にお話ししようかなって思いました。ちょっとね、早いもので主人が亡くなってから2ヶ月経つんですね。でそれからというもの、私あまり情報収集をちゃんとできていないんですよね。ちょっと世界のものの見方が変わってしまって、本当に自分のことで精一杯になってしまったので、あまり深追いできていないんですよね。なので今日も本当に浅い話しかできないと思うんですけど、それでも一応テレビをつけっぱなしにしたりだとかして入ってくる情報だとか、あと今まで聞いていたイタリアの反グローバリズムの YouTube チャンネルなんかも時々聞くようにしていますので、そこでちょっと耳にした情報だとか、そういうことで少しでも何かお話しできればいいなって思いました。なんかね、ヨーロッパの情報をね、日本に発信している人って本当に少ないみたいで、なのでぜひ頑張ってそういう話してくださいっていうコメントも時々いただきますので、何かね、本当に浅い話しかできないですけど、ちょっとだけでもお話できたらいいなと思っています。基本的に大きなことはあまり変わっていないような気がするんですけどね。今までずっとイタリアの反グローバリズムの情報として、ずっともう2年ぐらいね、こういうシリーズの、私のイタリアの主婦の雑談ということでシリーズで話してきたんですけど、今まで話していたことと基本的なことはほとんど変わっていないような気がするんですけど、でも結構重大な事件がありましたよね。スロバニアの首相が暗殺未遂、銃撃事件で暗殺未遂があったことだとか、あと本当にイランの大統領がね、ヘリが墜落して死亡してしまいましたよね。本当にこれもね、ちょっと暗殺ではないかって疑ってしまいますよね。本当に真相はまだもちろん明らかになってはいないと思うんですけど、反グローバリズムの人も未だに話しています。なんかね、メインストリームでは天候がものすごく不順で深い霧に包まれていたっていう話になっているらしいんですけど、他にね、2台のヘリコプターは、無事に到着してるんですよね。でその操縦者の話によると、深い霧なんかはなかったと、特に天候不順というわけではなくて深い霧もなかったという話で、でも雲があったので、 その雲をすり抜けるためにその雲の上に登って、上に突き抜けて、それから行くっていうふうに連絡を取り合ってやったらしいんですけど、その証言者が乗っていたヘリがその雲を突き抜けて上に登った時点では、その大統領が乗っているヘリがもう見当たらなかった。その上に登るっていうふうに連絡を取り合ってやった時点で、そのヘリコプターは上に登ったけれども、その大統領が乗っていたヘリについては登ってこなかったっていうことで、それから行方不明になったということだったんですね。そういう証言があったらしいです。本当に真相はまだ解明されていないようですね。それからこれはちょっとほっとしたことだと思うんですけど、 WHO でパンデミック条約は可決されなかったということですね。これはちょっといいニュースだと思います。本当に反対する国が多数だったようで、可決されなかったようです。ただ WHO はまだ諦めていないようなので、まだまだ油断できないようですね。そういう情報を聞きました。それから、EU 議会の選挙なんですけど、6月の8日と9日に迫っているので、イタリアのテレビでも盛んにその話題がされています。で投票に行くように促されています。でイタリアの世論調査を見ると、やっぱりメローニの政党が1位 で2位が、民主党っていう感じなんですよね。でイタリアの反グローバリズムの政党も一つ立候補してるんですけど、でも世論調査なんかを見てももう全然数値が低いんですよね。
なので、もう私はね、たとえ入れたとしてもほとんど影響力を及ぼせないんじゃないかなと思って、まあちょっとこれはね、前回のイタリアの総選挙の時のような気持ちにはなれないんですよね。ちょっと諦めの気分というか。で、それでイタリアの反グローバリズムの人たちの間でも結構今回の EU 議会の選挙については意見が分かれているんですよね。で、それはね、棄権すべきだっていう人も結構多いんですよ。なぜかっていうと、まあ、今の EU 議会では、まあ、どうあがいてももう変えられようがないんですよね。まあ本当に EU 議会そのものがグローバリストたちに掌握されているので、ね、ユダヤ系財閥、ディープステートに完全に掌握されているので、もうどうにもならないっていうんですよ。その中の議会の構成員が変わろうとも、結局はそのディープステート の手下なのでどうにもできないんですよね。その議会で誰が当選したかといっても、まあ多少のことが変わるぐらいで、グローバリストの手下である限りは、まあ、ずっとずっとこれからの将来もどんどんアメリカが仕掛ける戦争を支持していくっていう、そういう世界だと思うんですよ。まあ、そういう世界はね、私は支持したくないなって思うんですよね。それで結局EU 議会は結局そうだから、だから棄権するべきだっていう意見の反グローバリズムの人たちも多いっていうことなんですよね。メローニがね、反グローバリストだっていうことを、まあ、信じていた人も一時多かったようなんですけど、それはまあ確かにそのヨーロッパのグリーン対策に反対していますし、反対していると言っても結局はね、EU に従ってしまうんですけどね。まあ左派よりはずっとマシだと思うんですけど、でも結局ネオコンの手下なんですよね。まあそうでなければおそらくイタリアの首相になれなかったと思うんです。まあ、戦争支持というかネオコンの手下にある人たちが国を牛耳っている限りは絶対にイタリアは良くならないはずなんですね。結局お金を全部そちらに持っていかれてしまいますからね。戦争を、アメリカが仕掛ける戦争を支持するために国の税金が使われてっていう感じが、これからもずっとずっと続いていく国になると思うんですよ。だからまあね、世論調査でも上位に並んでいる政党っていうのはやっぱりグローバリズムの政党ばかりなんですよね。だからまあ反グローバリズムの政党がいくら立候補してもまだまだ世間的にはそれを認知している人は少数派ですし、仮に、まあ、頑張ってくれて EU 議会に入れたとしても、まあヨーロッパ全体でね、反グローバリズムの人たちがどれだけ入れるかって言ったら、やっぱりまあただの少数派でしかないと思うんですよ。結局だから影響を及ぼせないと思うんですよね。だからほぼEU 議会で誰か当選しても何も期待できないんじゃないかっていう、なので棄権するべきだっていう意見の人が結構います。で、私もそれは同意見で、2年前にイタリアの総選挙でね、私も反グローバリズムの政党、ある一つの政党を応援していたんですけど、まあ、それがどういう結果になったかっていうのを見て、まあもう絶対にね、このディープステートの大きな権力に勝つことはほぼ不可能に違いないって、なんかそんな気がしてきたんですよね。だからといって何もしないっていうわけではなくて、やっぱりこういう情報をなるべく多くの人に知ってもらうことで、この世の中は悪魔崇拝をしているディープステートが全部仕切っている世界なんだよっていうことに世界の大多数が気づけば変わってくると思うんですよね。そうでなければもう本当にブリックスの勢力に期待するしかないと思うんですよ。まあこのおかしな狂った世界を変えられるのはもう本当にね、そのアメリカの勢力に対抗しているブリックス勢力しかないと思うんですよね。本当に残念な話ではあるんですけど、一旦西側の諸国が全部ドルが一回崩壊して世界のお金の価値が、
全部ひっくり返らないと変わらないんじゃないかなって思うんですよね。そうじゃないと、まあ、アメリカはまた次から次にどんどん戦争を仕掛けて、まあ、世界中でいろんなところで紛争が起こって、戦争が起こって、そして、私たち西側諸国、アメリカの奴隷になっている国々は、その税金をそれに持っていかれて、戦争をするために持っていかれてっていう世の中がこれからもずっと続いてしまうと思うんですね。なので、まあ、EU 議会そのものがもう今の状態ではもう救いようがないっていうような感じになっているので、ちょっとね、私は今回の選挙も棄権した方がいいのかなっていう気分になっています。まあ、もともと私は選挙権ないのでね、イタリアでは外国人は選挙権ないんですね。まあ、でも今回に関しては EU 議会への選挙は棄権するっていう方に私は賛成です。そう、まあ本当にね、ブリックスに期待するしかないって思ってるんですよね。まずは本当にもうロシアの価値は決まっているので、西側諸国とウクライナはさっさと負けを認めて、なんとか処理してほしいですよね。それで、まあ、今回11月の選挙で、アメリカの大統領選挙でトランプが勝った時点で何か少しずつ変わるかなっていう気はするんですよね。なので、私たちがやらなければいけないことは、本当にこの戦争ばかりが起こる世の中を終わらせるために、そして一部の支配者たちがその他の一般人を奴隷のように支配する世の中への動きを何とか阻止するために、私たちがやらなければいけないことは、まあ、今この世界はこういう一部の支配者たち、ユダヤ系財閥だとかネオコン戦争屋さんたちですね、その人たちが全部牛耳っている世界だということ、悪魔崇拝をしている良心のかけらもない人たちがこの世の中を支配して牛耳っているということを、みんなに知らせること、みんなに知ってもらうこと、そういうことをしている人たちが大多数になれば、まあ、あまりね、支配層の思うようにはいかないと思うんですよね。何か支持を支配しようとしても、従わない人たちが増えればいいだけの話なので。なので、私たちがやらなければいけないことは、もう本当にこういう、まあ、SNS とかを通じて、そういうことを広めていくっていうことですよね。まあ、今日本でね、もっと情報統制が激しくなるかもしれないということで、まあ、ちょっと恐れている人も多いと思うんですけど、まあ、情報統制されないようなやり方はいくらでもできると思うので、まあ、こういう今私がしたような話っていうのはね、規制できるような話じゃないと思うんですよね。その世界を牛耳っているのはユダヤ系財閥だとかネオコンだっていうお話は何もデマでも何でもないので、それを規制されるような話ではないと思うので、でもね、それを本当に一般の人が知ることが本当に大切だと思うので、そういう情報をみんなにこれから伝えるように頑張っていきましょうということで、本当に今日はなんとなくヨーロッパの今の、情勢と私が思っていることを伝えたいなって思いました。それではまた次の動画でお会いしましょう。チャオ。